ソロベース使えへんじゃんこれハープもやらんでいいし。そうですね。これ慣れたらもっと早く立てれるし。最初は結構こう弾いちゃう。なんかもうやられてきてる気がするんだよね。中どうなる？メジャー持ってないじゃん。全然なんかもう遮断された感じ。緑はちょっとあかんな。そうですね。今結構大変そうですね。あそこの DOD やってる人大変そうや。寝てるやん寝るしかないっすよ。
そこに川できてました。1個目のとこ行かんでよかったですよ。Oh my god!なんかおもろいスポットライト2つあるみたいな、スポットライトみたいになってる。
食いたい。それやばいっす。これ前回なかった湯気が出てますか。湯気出えへんやつなんかなって思ってました。すげえ湯気出てる。強風なんてどういうこと？怖い。怖っ。やめてよ、もう。やめてほしいな。怖いな。